朝から秋晴れ、快晴、水面も穏やかで絶好のボート観戦日和の中、いよいよグレード2第68回結核予防事業協賛秩父宮妃記念杯最終日最終ジュニエス最終決戦を迎えます。今節は豪華絢爛のキャッチワードがついていますが、それだけでは物足らず、百花繚乱、群雄割拠もつけたくなるような予想外番狂わせもあった白熱の6日間でした。さあ、その注目のベスト6メンバー、待機水面ホーム側に登場です。インコースには予選は逆転でシリーズリーダー、準優も逆転で1着、広島の大上拓人、2コース2号艇、地元大エース馬場義也が入ります。3コース3号艇、エース級パワー37号機で琵琶湖初優勝へ、徳島田村貴信、4コースアド4号艇、準優では5コースまくり出して一旦先頭にも立った岡山の吉田拓郎、5コース5号艇琵琶湖は G1 初優勝もある相性抜群の水面、静岡の笠原亮、6コース6号艇、準優3着も繰り上がり、その勢いで琵琶湖初制覇へ、三重の井口義則です。進入コースインコースから1番2番3番ダッシュ4番5番6番第12エース優勝戦スタートしました。4カドからまずは4番の吉田拓郎が飛び出しました。1人2人3人と早くもまくっていった4番の吉田拓郎、吉田拓郎が先頭で今バックにありました。そして2番手には1番の大上拓人、3番手は内にはここは5番の笠原か、そして外には2番の馬場か、3番打線が焦点、そして6番3番と続きます。スタートも正常でした。先頭は4番の吉田拓郎、2番手1番の大上拓人、3番手は5番2番、まだここは接戦です。外には5番の笠原、内には地元2番の馬場義也、競り合っています。激しく競り合う3番打線もつれています。その間単独先頭独走体制築く4番の吉田拓郎、そして1番の大上拓人が2番手、3番手はここでまた5番の笠原がリードを取って、これを2番の馬場もう一度追う形となっております。もうぶっちぎり独走体制固めつつある4番吉田拓郎です。その後2番手には1番の大上拓人、そしてまたまた3番手さん、2番5番、今度は2番の馬場の方が前出ました。13点は4番1番2番で最終周回第1ターンマークへ向かっています。トップスタートでした。鮮やかでした。ゼロ台の前半から中盤好スタートを切って、あっという間に一周の一幕手前でまくり切った4番の吉田拓郎、2番手1番の大上、3番手争いまだ接戦、現在2番の馬場、これを5番の笠原も粘りの追走中であります。4番の吉田拓郎はこれで今年は V4 通算58回目、 G2 は4回目、琵琶湖は2回目の優勝となります。その4番吉田拓郎が先頭で帰ってまいりまして、まもなくゴールです。先頭4番の吉田拓郎が5人優勝、2番手1番の大上、3番手2番の馬場、その後は5番の笠原、6番の井口、最後3番の田村がゴールいたしました。以上最終